どういうことでしょう。ケビンさんがこんな場所にいるなんて聞いたこともありませんよ。ただの人違いでしょうか。私だって初耳よ。ケビン先輩もベクターに入社する前のことは話してくれなかった。でもレアリエの構造学に詳しかったり、ヒルベルトエフェクトの理論構築をしたり、ミズラヒ博士の助手をしていたとしたら、それらも納得できるわ。